非常に悔しい結果に終わったと思うんですが、最後の最後まで選手たちは諦めず戦いましたが、この90分どう振り返りますか？いや、もうやっぱり相手の方がね、勝ちたい気持ちが強かったと思いますし、もう結局そういうところかなと思います。まず前半ボールを握りながらチャンスも多く作っていたと思うんですが、あと一歩このゴールに足りなかったことはどんなところでしょうか？まあそうですね、やっぱりシュートをね、無理やりとは言わないですけど、でもやっぱり打ちに行く姿勢、やっぱりそれが大事でしたし、あとは背後をね、いくつか取りましたけども、もっともっとね、取りに行ってね、セカンド拾ったりとか、そういうことをね、相手の嫌なことを思ってやり続けなきゃいけないなと思います。ハーフタイムの指示、どのようなことだったんでしょうか？いや、もう1点のところはね、もう忘れて、もうやり続けろっていうところと、あとはまあやっぱり、シュートの、打ち行く姿勢だとか、背後で取りに行く姿勢だとか、まあ、そういう話をしましたけども、やっぱりもう相手のね、狙いのところでやられてしまったというところで、まあ、そこは自分も反省ですし、もう一つはね、やっぱり気持ちの部分でね、もっともっと出さなきゃいけないというふうに思います。失点の時間帯が非常にこう前半の終了間際と後半の頭というところで非常に悔やまれるところだと思いますが、このあたりやっぱり試合に大きく影響しましたか？いや、当然大きいですし、やっぱり本当にこうゲームを作るとか試合巧者になっていくんであれば、やっぱり、ね、そういう時間にやっぱり一番失点しちゃいけないところなので、まあそこは本当にまだまだ自分たちの、ね、力不足だと思います。ありがとうございました。お疲れ様です。